今日はロシアの水瓶座の時代のチャンネルからの翻訳です。皆さん、2020年から始まったこれまでの時期を思い出してみてください。私たちがどのような道を歩んできたかを。闇が恐怖を煽って私たちを操作しようとしてきたかを。彼らはまたもや同じ計画を使っています。しかしそのシステムは部分部分で崩壊中で、至るところで崩れ落ちてきています。そして目が開いている人たちは、その本当の姿を見ることができています。現在の皆さんには、その目があります。皆さんはいかにたくさんのことがこの世界で起きているかを見ることができています。この環境で現在何も変わったことが起きていないというような人たちには別の覚醒のシナリオが待っています。このような変化は次々に押し寄せる海の波のようなものです。時間の経過とともにこの変化は力を増していくからです。そして皆さん自身がいかに重要な存在であるかを理解する必要があります。すべての新しい高次元の表現が起こってくるようにするためにです。皆さんが勇気を振り絞ること、正しい行いを行うことをお願いされる瞬間がこれから訪れます。しかしこの当たり前のことが多くの人たちにとって頻繁に困難なのです。しかしこれらというのはすべて皆さんが何のために、そしてどのような存在になるかという完成のプロセスの一部です。もしも皆さんが変化を目にしたいのであれば、自分自身がその変化になる必要があります。もしも皆さんが闇が後退し、このアースから去る様子を見たいのであれば、自身を成長させてください。皆さんが現状のシステムに忠実であることをやめ、勇気を発揮してください。それと同時に、他の多くの人たちが布団で頭を覆って隠れていたとしてもです。そして重要なのは、まだ皆さんはその状況を観察しているだけだとしても、怒りやネガティブな感情の一部には決してならないということです。怒りやネガティブな感情はこのアース全体に今、吹き荒れている状況です。光の勢力が、これまでに実行すると約束したことを実施していく結果として、皆さんが、他の多くの人が体験する恐怖、怒りといったネガティブな感情に振り回されないようにする必要があります。これらの感情は、これから目覚めて、この世界のあらゆる問題に目が開く人たちが持ってしまうものです。こういった感情の爆発を伴った大変化がいつ、どのように起こってくるかを正確に言い当てるのは不可能です。しかしそのような変化は必ず訪れます。これは現在起こっているすべての変化の一部でもあります。この変化が進行する度合いに合わせて、皆さんは闇の勢力が築き上げた段ボール箱の家がどんな風に崩壊するかを目にすることになります。これで今日の翻訳動画はおしまいです。今年は特に変化の度合いが強くなったと皆さん感じていると思います。これまでは
隠蔽されたりごまかされたりしていた問題が徐々に糾弾されるようになっています。皆さん自身の周囲にも変化が必要とされる物事というのはたくさんあると思います。皆さんが当事者である環境で、皆さん自身がそういった不正や欺瞞を受け入れている状況です。それは会社であったり学校であったり、様々なこの社会での枠組みです。私の動画のエンディングに持ち歌を提供してくれているかずみさんも、これまで小学校を辞めた子供をフリースクールに通わせていましたが、そのフリースクール自体が結局普通の小学校と同じような価値観で動いているなど、子供にとってストレスフルな押さえつけ期間になっていることを認識するということがありました。そこでかずみさんが在住する岡山で子供たち中心のヴィーガン専用のサークルを始めることになりました。正式に活動を開始するのは11月1日からで、大人の参加者もすでに決まっていて、対象はヴィーガン、あるいはヴィーガンを目指す子供とその保護者です。学校を辞めていったり、学校にあまり行きたくない小学生や中学生たちが集まって、一緒に過ごすというサークルです。子供たちが自立すること、自由に自主的に成長することを促すのが目的です。特に、岡山在住の方、ご興味ある方はぜひ、Twitter のかずみさんのアカウントに DM で連絡してみてください。この動画の概要欄にかずみさんの Twitter アカウントのアドレスを掲載しています。それでは、今日も最後までご視聴ありがとうございました。未来へと紡いでく人を より集めて戻し引き裂いた嘘だらけの地平線よ、愛せ許すな今を生きてる。美しい月の音、波の輝きさえ、窓わしの世界の飾りでしかないと、真実を求めてさまよい歩く道、見知らぬ誰かたちが笑いかけて消える。どこまで行けばたどり着けるの、あがき苦しみ抜いて、自分を壊せ全て疑えと、光はささやくけど足の指に食い込む砂を取り払って歩く新世界、本物を見抜いてみせる。ダラルダラル我を導け。魂心体ここにある現実、闇に埋もれ眠るは隠された口実、差し出された甘い罠を一つ一つ捨てて、わずかに見える
せられた歴史と見えぬ未来、本物を見抜いてみせる、ララルララル、我を導け、この山の向こう